朝食、お兄様の分はいらないわお出かけですか今日から3日ほど旅行に出るってそうですか、最近よくお出かけになりますね恋人とかあ、そうかもしれませんね醍醐区画、異常ありませんはい、次の定時連絡は2時間後に異常なんてあるわけないって ここは俺たち日本解放戦線の勢力範囲下手にうんあ,あゼロ落ち着け話をしに来ただけだお前たちは無視するだけでいいすべての異常をわかったわかったおい お前の番だぞ急がすなよ一応軍務中だぞ の合図を確認した我々はだいにちへ移動セロのやつなんでブライの無線を使わないんだそれよりハイキングってどういうつもりかしら軍事教練だろセロだけ別のところにいるってのに温泉でも掘るんじゃないのああそのための掘削機かなら納得カレンなんか聞いてないかああさあおはいや 何もゼロは通信による逆探知を避けたやはり本気か山の反対側にもブリタニアの部隊が展開しているのを確認したこちら側には部隊が3つ正面の戦力に比べれば少ないけど手薄とは言えない完全に包囲されているあの情報は本物だったってわけだああ あの情報のおかげで、ブリタニア軍の展開までに、作戦区域内に入り込むことができた。使えるな。しかし、この戦力差をどうする仮に日本解放戦線と手を組んだとしても。その必要はない。そのためにこのハイキングの準備をしていたんだからな。戦力差さえ覆してしまえば、あとはコーネリアを確保するのみだ。簡単に言ってくれるな。でも、 コーネリアの機体はまだ確認できていないけど。問題ない。コーネリアは戦闘が始まれば真っ先に先陣を切るだろうさ。そういう女だ。そうか。なあ、ルルシュ。なんだ今度は勝とうな。当たり前だ。偵察はもういい。お前は奥義たちと合流してくれ。頂上で落ち合おう。了解。いよいよ。 コーネリア、ついにこの日が来たの。んあいつ、なぜここにこの地域に、日本解放戦線の本拠地があるのは確実です。すでに四個大隊を七つに分け、伏せてあります。あとは総督の合図を待って、一気に包囲網を狭め、殲滅します。包囲網の外から、 敵が現れることはないのでしょうかんゼロかご安心ください。作戦開始と同時に、周辺道路および山道を封鎖します。友軍もある。下手に姿を現せば、その時がゼロの最後となろう。は会いたいって言ってもさ、相手わかってる向こうは皇女様。 こっちは庶民ホテルジャックの縁って言ったってどんな縁よそれでも俺行ってないしユーフェミア様にああいやうちも昔ならそれぐらいできたんだけどねえ理事長の孫ってどれぐらいの社会的ステータスうーんそこそこえそこそこシツ何をしている ここんなところで守ってやるって言っただろう保護者面をしてルルーシュお前はなぜルルーシュなんだ哲学を語ってる余裕はない家の名はランペルージに変えただがルルーシュという個人は残した甘さだな過去を捨てきれないだからって C2 はやりすぎだろ人間の名前じゃない <laughs> ルルシュ…雪がどうして白いか知っているかん自分がどんな色だったか忘れてしまったからさ総員配置に着きました分かった ユーフェミアは予定どおり G1 で後方支援衛星班の指揮に当たらせよイエス・ユア・ハイネスコーネリア様ギルフォードかユフィのことだろはい本来なら清張におられるべきでは意外と強情なのだあれは戦いの実際を見てみたいというのでなあっ あの後方にある部隊は何ですかイレブンのパイロットを有する友軍ですえランスロットですかナイトメアをナンバーズが動かすなぞ本来なら許されざることなのですがかの部隊は第二王子様の肝煎りでして我々の人事権は及ばぬのですしかしできるだけ実戦の機会を与えてほしいとな 本当にやるのか相手はコーネリアブリタニアでも屈指の武力を誇る軍団だ,だから日本解放戦線と協力して今さら王儀私を信用できないか何言ってるんだ俺が君に頼んだんだぞリーダーになってほしいとなら答えは一つだあ,あああでは各自引き続き作業を急げこちらの掘削は完了 次の掘削機のポイント指示をああ次の設置ポイントは5番の位置から9時の方向に射波動地下水脈そしてこの掘削作業あの時ルルーシュが調べていた資料から推測すると何週末の予定を立てていた今度のハイキングには色々とした準備が必要でな地質学の論文や 水蒸気爆発の計算式がハイキングの準備に必要なのか僕の推測が正しければ確かにこの戦力の差も覆えるしかし覚悟が必要だ必ず勝つという覚悟が よし作戦開始日本解放戦争時に取り残されし者どもの人たちの人たちの人た者ども。たちの人たちの人の夢とちもに朽ちて消えゆけ。敵襲だと。ブリタニア軍はのの人たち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 の人たのたのたの あっち冗談冗談じゃねえぞゼロあんなのが来たんじゃ完全に包囲されちまうカエルの道だってもう封鎖されているの生き残るにはここで戦争するしかない戦争ブリタニアと真正面から戦いっていうのか囲まれてるのにしかも相手はコーネリアの軍 今までと違って大勢力だぞああこれで我々が勝ったら奇跡だなゼロ今さらメシアでさえ奇跡を起こさなければ認めてもらえなかっただとすれば我々にも奇跡が必要だろうあの女奇跡は安売りなんかしてねえんだよやっぱりお前にリーダーは無理だ俺こそだ すでに退路は断たれたこの私抜きで勝てると思うのなら誰でもいい私を撃てあ,ああ,あ,あ <laughs> 黒の騎士団に参加したからにも選択肢は2つしかない私と生きるか私と死ぬかだ 我々は完全に包囲されました地下協力員も一斉に逮捕されたようです片瀬少将コーネリア軍から投降せよとの連絡が入りましたがバカめここで我らが下ったら日本の抵抗活動はおしまいだでは少々打って出ますかそれとも籠城作東堂は東堂はどうした部来海を受け取りに京都まで死政権も行動を共にしています予定ではそろそろ戻るはずですが 行動は間に合わ浦井出撃準備大芋の一角を崩し脱出する日本の誇りと意地をかけよう開店の時である敵の本拠地は山中にあるはずですが正確なポイントはつかめていませんしかし協力メンバーのリストを手に入れるためにも空爆で本拠地ごと潰すわけにもいきません敵は我が軍の包囲網に対し部分突破を狙うでしょうから そこから本拠地を推測します。我が軍の正面戦力は3つダールトン将軍、アレックス将軍、そしてコーネリア総督が率いる部隊です。側面戦力としてはあ<ら>敵の ECM ですね。まもなく敵部隊が出てくるはずだ。こちらは ECCM を展開。チャンネルをアルファ4に接続。敵の プライですかははんグラスゴーもどきにだけは気をつけろ。イエス、マイロードう。この山を要塞化していたか殿下、お下がりください。ギルフォード、私をそこらの女と一緒にするなよ。コーネリア殿下まさかコーネリア 落ちきるな大将組ぞ亡霊だ<っ>仕方ありませんね援護に回ります <laughs> さあコーネリアはここにいるぞ挑んでくる者はいないのか どうした私に挑み倒してみろそんなことできる奴なんていないだとそれは俺たちが腰抜けたって言いたいのかよ違うそうじゃない僕たちの目的は何だブリタニアを倒すことそして日本を取り戻すことだおおおそうだ僕たちが日本を取り戻すためにはブリタニアを倒す必要がある そのためにはゼロの力は必要だ彼以外にブリタニアに勝てる術を知っている奴がいるなら名乗り出てくれ少なくとも僕には無理だ<っ>だから僕は覚悟を決めたゼロと共に戦う覚悟だ <laughs> ゼロと共に戦う覚悟、うん、私もゼロを信じるああ 今はゼロを信じるしかないこの戦いに勝つためにけ好きにしろよ。まあああんたがリーダーだありがとう感謝する なぜこんな場所を選んだんだコード R の実験データが軍に見つかったらおしまいだぞテロリストの勢力範囲なら操作の手が及びにくいって話だったのに決めたのはバトレー将軍だ今さらそれを言っても脆弱すぎる敵攻略はこちらに集中しているアトリ 三回ダメです第二次攻撃も通じませんなんという制圧力かダルトン将軍敵行動目的の解析結果から日本解放戦線の本拠地入り口はあの3層になるとの予測が出ましたビンゴというのだったがこういう場合いえ正確には合わせろよ正直者め あれはダルトンか敵本拠地はあちらでしたかよし、我らはここで備える。よろしいのですか部下の手柄を横取りする趣味はないさ。予備部隊をダルトン側に寄せろ。また勲章が増えるな。さすがはコーネリア、理にかなった夫人だ。しかし、優れているがゆえに読みやすい、お前の位置すらもな。 予備部隊はダールトン将軍のもとに集まるのでははいしかし我が軍はコーネリア総督の後方で備えようとここが後方主戦場の外れも外れこんなところで私にどうやってお命を晴らせというのだ仲間の体通信途絶第三区画反応ありません田畑少佐正志黒田と倉田もやられました長井はどうなった東道なら。 東堂さえいれば神風が吹くもの、五島の奇跡をもう一度。これは、速度維持このまま強行突破する。強引すぎませんか、東堂さん。朝日奈、千葉、ブライの準備だ。え<っ>後ろの裏部やセンにも伝えろ。 成田を囲む形での交通規制ことはすでに始まっている間に合えば良いが これでエリア十一の反政府勢力は…おしまいだよしすべての準備は整った黒の騎士団総員出撃準備くそやるしかねえ死んでたまるか奇跡ってやつを起こしてやる俺たちにはゼロがついてるんだこれより我が黒の騎士団を山頂より ブリタニア軍に対して奇襲を敢行する私の指示に従い第3ポイントに向け一気に駆け寄りう作戦目的はブリタニア第2工場コーネリアの確保にある突入ルートを切り開くのはグレン二式だ彼貫通電極は3番を使う一撃で決められるなはい出力確認福祉波動機構外災状態維持 外周伝達 巨大なな山崩れなどこのままではアレックス隊イとダールトン隊が全滅するポー、はい、コースに移動せよこれは大規模な山崩れが起きたのか状況把握はまだ確認中です 殿下,を下がりくださいそこは危険です。構わぬアレックスはダールトンの消息を調べよここは耐えられるのか中心部ですなんとかあららこのままじゃふもとまで行っちゃうよ熱反応が異常です誰かが意図的に水蒸気爆発を起こしたのよ まさかラクシアタの福射波動でも使わない限り無理だよ何があったんですかあこっちには関係ないから君はそのまま待機しててねはあ<う>ふ,ふん予想以上の破壊力だなコーネリア隊の孤立には成功したが もう少し緻密さは必要か物理の先生フッ <laughs> いや確率論も込みでニーナに教えてもらうか山頂方向より新たな部隊を確認 カリウス隊が迎撃に向かいました混乱に乗じるつもりかカリウス隊より緊急連絡どうした日本解放戦線ではありません相手は黒の騎士団と思われます何ではゼロだよくぞ現れてくれたゼロゼレミア卿勝手に持ち場を離れては非常時である立身英達が望みならば 私に従えコーネリアへの援軍は限られている一気に突き進めああこうなったらやってやるよ副社波動で地下水脈を一気に水蒸気化その爆発力で大規模な山崩れを引き起こす人為的に起こされたとはいえ土石流の勢いは圧倒的だブリタニアのナイトメアが次々押し潰されていく。 敵はこの事態に対処しきれていないこの混乱に乗じれば聞こえるかお前の部隊は予定通り土石流を挟んで残存する敵を叩けコーネリアに近づけるの了解いい私たちの目的はゼロ達の背後を守ること撃て カリウス隊が全滅チッゼロがコーネリア殿下に接触する前に決着をつけねばテレミア共ビレッタ来てくれたか排水の陣と逆落とし古典的戦法がこんなに有効だと思うゼロ敵が一気こっちに向かってるんゼロゼロはいるのかいるならこの私と ジェレミア・ゴッドバルトと戦えほう久しぶりですね。まだ軍におられたのですか。しかし、今あなたに関わっている時間はないんですよ。オレンジ君お…オオレンジだと死ね出せないおおジェレミア卿手を出すなこれは私の決闘だしかし これは初めて見るタイプのナイトメアですまさかイレブンがイレブン風情にそんな技術があるものか早、はい、はい、ここいつがこいつがカリウスの部隊を見たかブリタニアやっとやっとお前たちと対等に戦えるこのグレン錦式こそが私たちの反撃の始まりだまずいあの右手。 何かがあるまいさえ取ればなにごめんあっできるか目の前にゼロがゼロがいるというのにクソオートだと 作動するな、まだ、まだ私はゼロに。負けない。私のグレン錦なら。ゼレミアがやられた。黒の騎士だ。こいつのは一体。条件はすべてクリアされた。駒も揃った。 あとは相手の本陣にチェックをかけるだけだ。